それとね、生き方をね、そうたまわから直接習うなと思っちゃダメよ、もう。ね。その弟子おったけど、それはもう、助けの知らない状況やってん、実は。で、その、家でもしてきたし、うちに。まあ、うちに家出してきた弟子、一人は厳密に家出じゃないけど、やっぱうちで預かった弟子しか、弟子って呼んでへんし、しゃあない家出したりしてるあるから。そんなんだけやからな。どうしようもない。しゃあないからいたらって感じやからな。買った？有名な坪池さん買った。うちのお店の2階泊まってね、一緒に。はい、今何番か。しゃあないやん、もう。あ、今の大家さんと約束やないけどな。従業員じゃないからな。従業員は泊まっていいですよ。だから弟子は、あ、うち弟子です。うち弟子になったらいいですよ。だからしゃあないけど、年上の坪池さん、弟子ってになっちゃって。な、それ道場さんの約束守れるよ。じゃあグレーじゃない。ね。で、結局その教える専門の人おるから。ね、で、うち、自分の仕事があるから教えるなんか自分の仕事ちゃうねん。え占い、あ、占いを教えれるけど、占い師相手だけやね。こっそり教えるだけ。それで稼ぐも占い師やんか。うち本気やからな。文系みたいな仕事できへんの。芸能人もできなかったでしょ。うち文系じゃないから。芸能界もね、その占い師の文系がやるもんなんですよ、本当は。ね。でも、プロに対する先生やったらもう、かろうじてやっていいだけ。本当もっとせなあかんことあるやん。ずっと言ってるやろ。それがうちの本気やからな。占い師としての名前ちゃんと儲かってるでしょ。まあ、日本医学協会の免状もあるけど、それだけじゃなくてね。Facebook の消したアカウントにね、もう、安倍さんとか石破さんとか拾わないとの認識じゃなくて、ホロスコープ乗っけたの。解説したもん。その通りになっていってるもん。な。だから、信用してもらえたの。簡単にはね。なんか謎の存在として信用したんじゃない？その頃知らんけど。安倍さん知ってたらね、まあ出てきよったって、古谷さんとかに、うわ、出てきよって。いまいちピンとこない人も自民党にいたはずよ。どういうことなの、この人って。なんだかよさん知ってたよ、もちろんね。出てきよって言ってね。そうよかった。ね。準備したと思ったって、大阪自民のうちのこと。中道さんがな、そろそろ、自民党員にならないからいいって中道しおりさんがちょっとちゃうけどな、そのイメージはとか買ってかもやめとかやば有名やろ、有名やって買ってる中道さんの話はなあ、面白おかしく昔からいたからどこの出身の家で中道家も言ってるよ、中がつく名字な、河内にいっぱいあんねんから中がつく名字な、自民党の重鎮中がつくりと大阪ずらりやろな、門真の市議会議長の中道茂さんもな、大阪市民の重鎮やで、大阪相撲協会の副理事やしな、副理事長やったかな、な、そんなもんなんで、ゴロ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 んで、な、何話しちゃったかな、ナンパ何話しちゃったかな、うって危ない、使い入りせんといてこの話、じゃあ。